シューチャンネルのシューです。今日は恐竜博物館にやってきました。日曜日なんですけどね、もう夕方来てるんで人もだいぶ少なくなってると思います。子供がいるとね、どうしてもね騒がしいから、なるべくねお客さんが少ない時間を狙っていつも、来るようにしてます。施設自体はそこまでねすごく大きいわけじゃないんですけど、展示内容はね、結構しっかりしててね、今2度目なんですけど、子供たちも楽しみにしてます。あと近くにね、公園なんかがあってね、非常に遊ばせるにはちょうどいいので、おすすめなスポットです。三船町ですね、熊本県の、恐竜博物館です。はい、それじゃね今から、ちょっと遊んでこようかと思います。走らんでね。はい、はい、じゃあ写真撮り行こうね。結構ね建物自体お金かかってるんでしょうね。うん、こうやってね近くにこの恐竜のオブジェなんかがあったりして子供たちがね喜ぶんで、なんかイベント交流ギャラリー、まあね、いろいろ、催し物もしてくれてるみたいですな。はい、イベントか、ね、まあね、グッズの販売ブース、結構ね揃ってますね。お化石、まあ特別展示多分わからん人たち、ジン、ジンさんこっちよ。えらくかわいい、えらいかわいいね。ティラノサウルス、ブラキオサウルス、わからん。トリケラトプスが良くない？大きくてね。もうちょっと大きくなってからやね。はい、今日はですね、なんて言うんだろう、特別展示もあるんですけど、子供たちは多分わからないレベルのね展示なので、一般展示の方、だけをねちょっと見て帰ろうかと思います。だいたい大きなところで言ったら北九州の命の旅博物館ね、動画アップしてるんで、見ていただけたらと思うんですけど、そちらとこちらが、恐竜のね展示物が多くて、子供には、楽しい博物館だと思います。あとはここのね特徴はね、実際に、クリーニングっていうのかね、発掘したね骨とかの、方をね処理している、作業をそのまま見れたりとかもして、そこはね他の博物館にはなくて、非常に楽しいところです。自分なんか見てたの子供にはね分かんないけどね。でここがメインの骨格標本みたいですね。結構所狭しと並んでおります。ねえ、ジンくん2度目やね。すごいね。ほら結構ね熱帯魚好きだとここら辺の古代魚系の化石は惹かれるもんで。ねえ、恐竜いっぱい、大きい、結構しっかりしとるでしょね。いや、そうやね、いっぱいあるね、こういう
スコミムスで、その上にねこうやって標本があったり。はい、これラジオでね、スコミムス、ほらこれ有名ですね、ディメトロンド。このね、背中の内輪状のやつは熱分散をさせるって意味合いとかですね、はたまた、求愛の時の、オブジェじゃなかったろうかとよく言われてますけど、うん、まあ、恐竜のね色自体がね分かんないからですね。まあ最近はね恐竜の姿もだいぶ変わってきて、羽毛が生えてた跡とかのね化石が出てきて、あ、これが分かりやすいかな。自分たちの恐竜ねイメージするものとは結構違うね。これがディノニクスですけど、羽毛恐竜、ティラノサウルスにも毛が生えてたんじゃなかろうかというわけですね。だいぶ見た目がね、僕らのイメージの、時代のイメージと変わってきてます。うん、こうやってね、あの頭の化石、あそこには T-Rex もありますね。うん、どうしたせいちゃん、疲れとるっちゃろ遊んで。うん、結構この展示の仕方なんかは北九州の命の旅博物館より分かりやすくてですね、僕なんか好きなんですよね。これがアクロカントサウルスですね。うん、恐竜の色っていうのはね今想像でしか作られてないんですけど、一部恐竜の色彩が残った化石が見つかってるっていう話題には上がってるものの、数は少ないんで、実際どんな色だったかは、うん、想像するだけで楽しいですけどね。まあ意外とね鳥の、子孫って言われてますから、どうだろうかね、自分の感覚やと意外とカラフルな種類もいたんじゃなかろうかと思うんですが、こうやってね昔のワニですけど、うん、でかい。うん、でここが、展示だと順路でね上に続いてます。あーすごいね、見てごらん、上に回るよトリケラトプスのね、すごいね、昔はいたんだね。ポナラ、うっ、ポナラ動く、動く、うわ動いたね。名前なんて言うとこれ、せーちゃん怖い、近いけんやろね。うわ動いたよ、リアルやね。止まった、また叫ぶ、お叫んだ、うお、うん、怒っとるとかな、怒ってない、うん、ベロロ当たっちとる、うん、なったね、呼んで、うん、うわ、なったなった、なんか喋っとるよね、ママ喋っとるよ、せーちゃん怖がっとる、ほらせーちゃん、ワンワンよ、ダメや。はい、ここ2階の展示室ね、見て、先カンブリア時代、ボタンボタンダメよ、そこ古生代ね、ほら昔の海の中の隕石に隠れた秘密ね、隠された秘密、生命の宿る星、うん、地球ね、いっぱいあるよ、地球が誕生したのは、ね、今からおよそ46億年前、ほら見て三葉虫、大きいね、せんべいみたいやね、見てほら、これいいですよね、デザイン的に、うん、ここら辺は本物なんですかね、アンモナイトとかも
植物の化石からいろいろあります。アンモナイトもね、数学的に言ったら幾何学的なやつがちゃんと計算されてると聞いてね、昔から、好きなやつですけど、中にはね、宝石みたいにキラキラ光るなんてね、高値で取引されてたりとかして、欲しいなと思ってた時代もあったんですけどね、嫁さんに買うっつったら止められたんでやめてます。オブジェとして見たらね、いいですよね、やっぱり。あと、まあ、海ゆりとか。いやーね、うちもね、ちょっとね、いろいろ、フィギュアがあるんで、恐竜の。こういう風な、オブジェ的に飾りたいんですけど。なんですか？そうね、触っちゃダメ。それ触っちゃダメ。見るだけだよ。これはモアか。ね。あ、デイトリマ。これはだいたい人類がいた時代にもいたって言われてる巨大な鳥って言われてます。触っちゃダメよ、ね、ママが触ろうとしてどうすんの。ダメよ。あ、こんなのに襲われたらたまたまじゃないですか。中にはね、一部人類の進化ということで、頭の化石ね。これはあれですね、複製ですね。昔のうちのヒーヒーヒーのずっとつくおじいちゃんたちよ。昔からこうね、進化したんだってね。ホモサピエンス。平日は、社員さんというのか雇われてらっしゃるね、研究者の方たちがいらっしゃって、リアルなお仕事されてるんで、すごく僕的には好きなポイントです。ああやって化石をクリーニングしたり、こういう展示の仕方っていうのは博物館の中でも画期的な感じがします。ねえ、まるちゃん、すごいやろこれ。あ、行きたいね、幕張メッセ。なんか2011年かもう終わってますけどね、ギガ恐竜展とかやってたみたいです。パパ、パパ、どうしよう。なーに、どうした。これ恐竜今見たね、恐竜ね。あっちにもおるかもしらん。あ、お仕事されてますね。はい、屋外にはですね、こうやってカフェエリアとか、観光交流センターとかもあってですね、ちょっとしたね、ピッチャーコーナー、図書情報コーナー、いろいろ見ることができます。あ、やっぱ出てくるんですね、こうやってね。はい、以上ですね、こういう感じで、三船町の、熊本県三船町の、恐竜博物館ご紹介しました。またいろいろ行ったところなんかをね、簡単にレポしていきたいと思いますので、お暇な方ね、ぜひご覧ください。以上、シューチャンネルからでした。どうもどうもどうも。